これはドレモンです。日本の子供たちはドラえもんが大好きです。漫画の主人公で、猫の形のロボットです。ドラえもんは、不思議な、不思議なポケ、ロボットを持っていて、いろいろなものが出せます。例え、た、例えば、タケコプタやタイ、タイ、タイマテルビです。タケコプタを頭につけると、12空をと、12空を飛べます。あタイタイマテレビでは、昔の自分や将来の自分が見られます。私が一番、あーばし、私、私が一番欲しいものはどこでもドアです。どこでもドアを開けると、どこでも行きたいところへ行けます。皆さん、もしドラえもんにあ会えたら、どんなものを出してもらいたいですか？はい、ありがとうございます。